こんにちは。さあ豊さん、はい、こんな面白い記事が出ていました、はい、巨人の話題なんですけれども、はい、まあ、今シーズン巨人の助っ人、まあ、外国人助っ人7人体制の成果は一体どうだったのかというところです、はい、そうだな、まあ、今シーズン7人体制、はい、途中で入ってきた加入した外国人のピッチャーもいましたけれども、はい、支配下も入れて計7人の助っ人外国人がプレーというところで、うん、まずは、ブリンソン外野手今シーズンから加わりました。88試合に出場で、打率2割4分8厘11本塁打というところで、うん、まあ悪くはないよなとは思うんだよ。とんでもないことしでかすんだよ。だから印象に残っちゃうんだよね。まあオーバーランだったりとか、まあまあ暴走だったりとか、あと逆に走ってなかったりとか、そうそうそう、まあそういうこともあったから、まあ印象にはその非常に悪いイメージがついてたけども、うん、彼はしっかりその働き場を与えると数字は残してくるような気はするよ。ホームラン20本を打つだろうし、はい、ずっと出せばね、うん、ミスに目をつぶるというか、はい、使ってるとミスもそんなにないと思うんだけどね。だけどまあ致命的なミスもあるからね。そうなんですよ、ここでそれするかみたいな、両極端なんですよね。そうだね。だからまあそういうことがなければ俺は使える選手だというふうに思ってるけどね。その途中から出ていく選手なのか、それとももう最初から使って、いやもう最初からだよね、うん、でももうそのとんでもないことやりだすっていうのはさ、うん、選手が持ってる、うん、もう一つの特徴みたいなもんなんだよね。なんかまあそうですね、おちょこちょいというかさ、はい、だからまあそういうところを抜けば、うん、俺はいい外国人だなっていうふうには思うけどね、うん、身体能力はすごいですからね。高い足も使えるしね、はい、うん、で今現在でまだ残留なのかそうじゃないのかっていう情報は入ってきてないんですけれども、はいはい、豊さん的には、いや残した方がいいと思うよ、うん、それはなぜかというとウォーカーをね、そうなんですよ、出してるから、はい、トレードで、うん、だから野手でこのぐらいの選手を取ってくるって言ったらメジャーもそんなにいないからね。そんな特別連れてきたからって40発打てますねみたいな、うん、今 そうですね、そんな外国人ってもう残ってないからさ、うん、残しておいた方がいいのかなっていうふうには俺は思うけどね、うんうん、じゃあ今シーズンでいうと大体あのブリンソン選手何点ぐらいの何点、はい、まあ、使われ方したりとかいろんなことを考えると、まあ、70点ぐらいかなっていうふうには思うけど ね、なんかそれ効果無難な、ね、感じですよね、うん、さっき話にも出たウォーカー選手は、まあ、ソフトバンクでトレードというところになりましたよね、はいはい、まあ、いいとこ行ったよね。そうですね、はいはい、あの DH 制もあるので守らなくていや、それはね、うん、守りに関しては相当なストレスもためたと思うし、はい、まあ、いろんな人にね投げ方だどうのこうのとか、まあ、よくはなってきてたけども、はい、やっぱプロのレベルとすれば、はい、やっぱ守備は物足りないよね。そうですよね、うん、だからまあこれは仕方ないかなっていうふうに思うけど、うん、でもソフトバンクに行けば守ることはほとんどないと思うから、はい、DH でね、まあ、打ってほしいなというふうには思うけど、そうです、まあ、打てると思うよ、うんうん、ポランコよりもウォーカーの方が俺はいいと思ってるから、はい、あ、へえ、それはどのあたりかな。やっぱ柔軟性があるということ、うん、で速いボールにも強いということ で、はい、でポランコはやっぱ速いボールにちょっと弱さがあるから、ポランコよりもウォーカーの方が打つような気がする。パリーグ行った DH だったらね、逆にだから本当にあのパリーグにトレードで行ってよかったなっていう、まあそうだね、巨人で野手で外国人でそのレギュラースタメンってずっとやってる選手っていないですね。なかなかいないよね。ここもう数年いないかなって、DeNA に行ったロペスがいたよね、はい、ファーストやってた、はい、それぐらいからいないのかなっていうような感じがするけど、そうです、まあ、野手で取るんですけどなかなかっていうところ、まあまあそうだね、うん、投手です。ピッチャー結構あの助っ人外国人取りました、はいはい、まずその一人がタイラー・ビーディー投手、はい、で新外国人では球団史上初の開幕投手という大役も担ったんですけれども、はいはい、終盤は中継ぎに配置転換となって結局0勝6敗で7ホールド1セーブ防御率 3.99、 開幕投手だったんですよね外国人、まあ、そうだな、はい、まあ、戸郷がいなかったし、うん、で菅野投手がいなかったから、はい、俺は悪いピッチャーではないと思うけどね、うん、途中でまあ、ね、配置転換もそうだ、ね、なりましたけれども、うん、選手が描いてることと、うん、やっぱこうベンチが描いてたことがやっぱ違うんで、働きづらさっていうか、
そういうのもあったのかなっていうような気はするけどね。そうです。でもそれをやってくれないと、はい、まあ、チームとしては困るというね、ことだったんだけども、投げてる球自体、まあ、そんなに俺は悪くないと思うけどね。そうですね、でも外国人に求めるようなパワーだったりだとか、はい、そういうのはちょっと欠けてるピッチャーだよね。ですよね、だから今年春のキャンプで外国人助っ人、新しい外国人が4投手ブルペンに入ってて、はい、で桑田コーチもいたりとかして活躍してくれるのかなっていう風な期待もあっただけにっていう、まあまあ、もちろんね、はい、でそのもう2人目の投手といえば、はい、左のグリフィンですね、はい、はい、6勝5敗防御率 2.75、はい、いや悪くはないと思うよ、ね、チームがやっぱり良くないと働きにくいんだよね多分、だから勝たなきゃいけないけど勝てないとかさ、はい、好投してるんだけど打てないとかさ、まあ、そういうことのこう積み重ねて、まあ、その成績になったけども、はい、ちゃんとローテーションをずっと回してたら10勝ぐらいできそうな、そんな感じはするけどね俺は。そこも我慢というか、まあ、我慢というかやっぱ我慢できないからね、やっぱ勝たなきゃいけないしもったいないっていうふうには見てたですよね、それからメンデス、ヨアンデル・メンデス投手が5勝5敗防御率 2.07、はい、だ悪い数字ではもちろんないっていう、ただすごく印象にあったかっていうと、あのね、安定してるよ、そうですよね、ゲームはしっかり作れるし、まあ、だけどやっぱ細かいことができないね、クイックであったりだとか、はい、守備であったりだとか、まあ、そういうところはちょっとおろそかな部分はあるにしても、やっぱ投げてるボールとかそういうものに関しては全然悪くはないし、ただ突如として安定感がなくなる時があるんだよね、はい、フォアボール連発したりだとかさ、だからそこだけ直せば、はい、自分の心をコントロールできれば、まあでも10勝しても10敗ぐらい近く負けてしまうかなっていうふうには思うけどね。だからメルセデス投手を昨シーズン切って、はい、まあ、そのメルセはロッテに行って、はい、だメルセデス選手を切ってまでのその獲得した投手っていうのはボールに力はあったよね、ですよね、だそれ以上の働きっていうのはしてだからその歯車が合うか合わないかだよね、だから取っかかりだよ、はい、なんか知らない土地に来てさ、ね、文化も何も違う、はい、投げてはい勝てみたいな、それじゃなかなか勝てないよね。ジャイアンツはケアをしてたとは思うけども、打者もそうだけどよく言うように、1年目はある程度我慢して、2年目からその経験が来シーズンにつながるよって、だからそういうタイプのピッチャーだと思う。まあ、来シーズンに期待できるようなピッチャーってことですね。そうそうそう、あとあの守護神候補にも期待された150キロ後半の直球武器のヨハン・ロペス、ヨアン・ロペス投手、もう3月31日の中日戦で1点リードの9回に登板も逆転を許しセーブに失敗と、で開幕直後につまずき8試合の登板で0勝1敗防御率 4.05 に終わったという、ちょっとがっかりしたな。ここはそうですね、これはねボールにめちゃくちゃ力があるって、でもそういう球が春先ってあんまり投げれてないんだよね。春先はしょうがないんですか、ね、いやたださ、この WBC の代表を断って、はい、ね、巨人で今年からやるからっつって、そこまでの気持ちがあったのに、この成績っていうのは、なんか不本意だろうな、自分でも。確かにそうですね、こんなはずじゃなかった。だから阪神のケラーとよく似てるんだよね。やっぱヤクルトにさ、勝ってる試合がギャーンと開幕でやられて、それでなんか自分のなんかリズムっていうかさ、そういうもの狂っちゃってさ、はい、こう最初にやられたっていうのがさ、なんかずっと尾を引いちゃったなっていうね、ところですよね。そこでやっぱりメンタル的にも保てなくなってしまったりとか、まあまあそうかもかな、ね、だからものとしたらすごい素晴らしいものは持ってるよね、ですよね、でも今シーズン本当に巨人これやばいと思って緊急補強もしました6月に、はい、アルベルト・バルドナード投手を緊急補給補強、はい、で勝ちパターンの一角を、まあ、担うなど21試合で2勝1敗防御率 1.69 ということで、はい、この補強に関しては良かったのかなっていうところ。まあ良かったね、だからやっぱ中継ぎのね、はい、一角として多分使えると思うし、来シーズンももう使えると思うよね、だからいてくれたら助かるピッチャーだよね。そうですよね、でボールに力もあるしね、ちょっと変則だしさ、まあ残しとく方がいいかも分かんないよね。そうですね、はい、ただ今挙げた選手の中で残留が決定した選手っていうのがまだ上がってきていなくて、まあ、多分帰国もされてるでしょうし、選手たちはいろいろ保険をかけながら、他にもっといいのがいないかっていうのを探してるんだと思うよね。
と例えば投手野手で外国人欲しいっていうふうに巨人は思うところはあるんですかね。まあいてくれたら助かるけどな、うん、でもね各球団外国人っていうのは増えてきてると思うんだけど、はい、レギュラーを確約できるような選手ってなかなか取れないんだよ、うん、ピッチャーもそう。やっぱ昔ほどのパフォーマンスを持ってる人がやっぱ少なくなってきてるんだよね。向こうも選手不足なんだよ。だからそんなに特別ね、うん、取れないからやっぱ日本で鍛えて、うん、教えてこう花をあの咲かすという、はい、そういうことを考えると巨人が今年契約してた選手たちっていうのは、うん、これいい選手だと思う。あ今年は成績は上がらなかったけども、はい、来シーズンはやるんじゃないかなっていうのは期待感はある、うん、だってみんな投げ方がいいんだもん。うん、特に変なやつはいないし、こうオーソドックスな投げ方っていうのは故障も少ないしね、はい、そこから変則に持っていくっていうのは大丈夫なんだけど、だから変則でもどうしようもならないって言ったらもうどうしようもならないよ、うん、でもオーソドックスなピッチャーでやっぱ球種もちょっと あってね、はい、そういったピッチャーがやっぱこう揃ってるだけに競い合わせたらどうなんだろうっていうふうに思うけどね。あ、そんなに特にあこれは使えないぞっていうのはいないもん、うん、そうですよね、うん、よく取ってきたと思ってさ、こんな割と使えそうなピッチャーをね。そうですよね、うん、あれデニーさん、そうですよね。デニーだよ。そうですよね、うん、デニーが今必死こいて探してるかもわからないけども、うん、いや、いい投手はあの、うん、連れてきてると思うよ、俺は。確かにそうですよね、うん、ただやっぱこう、取っかかりと使う場面だとか、うん、まあ、いろんなことでちょっと合わなかったのかもわからないけども、ただ今年の経験がみんな活かせるようなそんな感じだと思うんだけどね、俺は。そうですよね、うん、まあ、ただいかんせんね、外国人ってその登録枠があるので、まあ、枠があっても競わせればいいじゃん、外国人同士で。そっかそっか、その枠を、枠を、だからそれも一つの手だと思うし、はい、原監督もやっぱ競い合って勝ったやつが上がってくればいいっていうようなおそらく考え方だったと思うけども、はい、やっぱそのスタイルは変えないでいいと思うよ、うん、ちょっと間違ったら本当に10勝ポンとできそうなピッチャーもいるしね、はい、そうですよね、うん、ただやっぱり昔の外国人のその助っ人の役割と今となんか全然違ってきてますね、やっぱり。まあ、助っ人じゃなくて仲間だよね。なんかそうですよね。そうそう、日本で上手くなってほしいなっていう、うんうんうん、そのぐらいの素質はあるし、はい、だからそういう風な感じで見てあげないと、うん、ちょっとかわいそうになってきてるよね。ですよね、うん、だからそのやっぱ日本人のピッチャーの質が上がってきて、うん、ホームラン量産できるような外国人打者がいなくなったっていうところだったり。ただね、うん、外国人のいいところってやっぱ故障が少ないよ。やっぱ筋肉の大きさが違うから、はい、だから投げても故障しないらしいよ、うん、あ、ピッチャーに関しては、うん、で疲れもすぐ抜けるって、はい、だからバウアーがあれだけ投げられるっていうのもやっぱ筋肉量も多いし、筋肉がでかいからタフなんだ、うん、やっぱタフらしいよ。そうなんですよ。エスコバーもそうでしょ。そうですよね、うん、だからそういう意味ではやっぱタフに使えるから、うん、それピッチャーも野手もやっぱりそうなんですか。まあまあそうだね。オースティンはいましたけど、オースティンはメス入れてるからどうしようもないんだよ。ちょっとまたちょっとオースティンの、ね、来年はやるぜみたいな、当たり前だボケ。いや本当です、来年はきっとやってくれると。きっとやってくれるんで、もう毎年やれっ って本当。そうですね、本当に、まあ、いろんなタイプの。ジャイアンツのさ、この外国人からするとさ、うん、ね、オースティンからずるいよな。いやいいなっていろんなタイプの外国人選手いますけれども、巨人だけじゃなくね、どのチームも今シーズンオフやっぱり外国人ね、もう取ってきてるチームもいますし、まあそうだね、でこれから取って新しく来シーズンっていうチームもいると思いますし、はいはい、あのこの動画では新しくね新外国人になると特集組むので。そうだな。そうです、はい、動画を見てぜひね、あのシーズンオフも、チャンネル登録して外国人情報などもここで、はい、あの集めていただけると、まあそうだね、はい、いいなと思います。はい。